いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。今日は LP ガス用ガス漏れ警報器、これを使ってですね、点検方法および、作動試験について、ご説明していきます。これはですね、LP ガス用なので、比重がですね、重いので、低所、低い部分にですね、設置がされるんですが、ここに点検とですね、警報停止ボタンというのがあって、この点検ボタンを押すとですね、音響が、鳴ってですね、そういったガス漏れを知らせてくれるんですが、この点検ボタンはですね、押すと音が鳴って、時間が経つとですね、自然に音は止まります。ではですね、ちょっと点検ボタンを押して確認してみましょう。では押していきます。はい、こういった形でですね、点検ボタンを押すと音が鳴って、一定時間経過すると音は自然に止まります。ただですね、今から、点検用のですね、ガス、これを使ってですね、作動試験していきましょう。こちらがですね、点検用のガスになるんですが、こうして押してる時にですね、ガスが出てるんですが、これをですね、こちらの点検口をですね、こちらにですね、近づけて、作動試験していきましょう。ではですね、作動試験していきます。はい、作動。でですね、この警報音の停止なんですが、ガス漏れがないことを確認した場合なんですが、このですね、警報停止ボタンを押すと音が止まります。では押していきます。こういった形でですね、警報停止ボタンを押すと、音響がですね、停止します。